ていきたいし、そのジーパンだけじゃなくて、もう少しちょっとランチ会に行ったりとか、まあ、飲み会に行ったり、ちょっとでいいからこじゃれた格好ができたらいいなっていうヒントをいただきに今日は、これパンツ&マリンにするか、エスニック系は絶対いけるんだよね。選ばないけど、そうか、こんな感じに、面白いでしょ。ほら、かっこいい。形なの？すごいすごい、全然違う。色が欲しかったら、あー、おしゃれ、おしゃれ、いい、これはおしゃれです。あー、似合う、似合うかも、これもいいかも。あ、それはいいと思ったり、かわいい。補色のバッグを持つ。あー、あー、かわいい。私には難しいショールの巻き方。例えばランチ会にね、これで、あ、まず皆さん現れて、おしゃれすぎる、おしゃれすぎる。ちょっと遠巻きに見られちゃう。遠巻きに。ああ、おしゃれ。っていうのがね、ちょっと。しゃれてる。しゃれとる。大丈夫でしょ？ちょっと、かわいい。かわいい、かわいい。うん。ちなみにこれもあの、はい、楽天で1300円。文化会館じゃなくて楽天1900円と1300円とは思えない。すごい、こんなの色はなんか安心する。なんか、あー、それの色は、あー、綺麗、綺麗、少し出して、なんかいつもの感じと、これが違う。そうだ、ここは多分ね、予想だったので、どれに感じました。語彙が出ない。ちょっと、あ、ほんとだ。何これ、どうなってどうなって。あー、かわいい。うんうん、シムクラ、いい。シルバーが馴染んできた。本当だ、シルバーが馴染んできた。ファッションスナップに出てきそう。かわいい。ファッションエディターっぽいですね。あー、それかっこいい。いいですね。かわいい。なに、こんな感じで。かわいい。